2019年の2月以来のベトナムから出国します。よし、終わり。どうもありがとうございました。いやいや、OK。久しぶりだ。やばい、2年半ぶりに国際線来ました。まあいろいろね、書類が必要だったりねしますから、はい、ちょっとね無事に、目的地へ着けるように祈ってます。OK。 それでは行ってきます。いきなーいやー、バンコク来ました。2年半ぶりの海外、バンコク。まあ気候一緒だからね、あの何とも言えないんですけど、でもやっぱバンコク都会だわ。ホーチミンに比べるとだいぶ都会です。やっぱいいっすね。はい早速、あのやっぱタイにもタイ住みます芸人の先輩います。大先輩あっぱれ小泉さんにお会いしたいと思います。うー、めちゃめちゃ緊張する。それでは行きましょう。レッツゴー。あ、すみません、ちょっとインタビューよろしいですか。いや、ちょっと今急いでるんだって。すみません、なんすか。お願いします。なんすか。いや、なんかあれ、もしかして映画とか出られて。違う違う、違います。違います。はい、ちょっとやめてください。事務所通してください。え、事務所なんかその闇営業 OK って聞いてますけど。いや違います、事務所通してください。あの原始人事務所通してください。原始人部署移動してた。あれ、息子とじゃないです、私。違うんですか。原始人事務所なんで。あっぱれさん。あ、あれ、ラッキョウ。ラッキョウさん、高校の先輩。久しぶりだな。久しぶりです。2019年12月17日以来だな。よう覚えてるな。ちゃんと調べてきたんだよ。あっぱれさんと合流しました。なんで。いや、なんでよじゃないんですよ。あっぱれさん、ちょっと、いや、そっちよりこっち座ってくださいよ。何。いや、何じゃ、え、めちゃめちゃ態度悪い先輩。回ってんのこれ。回ってますよ。あ、そうそう、どうもどうも。いやいやいや、サリカオンオフ激しい。こんにちは、どうも。大好きます芸人のあっぱれ小泉です。よろしくお願いします。さあ来ました、あっぱれさん、はい、ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。いやー、縁も竹縄ですけどもね。はい、ということで、早くない俺早くないはるばる来てくれて。いや、2年半ぶりに会ったのに早くない。2019年の12月17日以来だから。はい、12月17日以来です。ですからね、新喜劇のバンコク公演やって。いや、それ以来なんですけど、本当、はい、積もる話がね、ないね。ないの。じゃあもう終わりだな、うん、それだけで、まあ、元気です以上ですね。いや、元気そうで何よりです。いい、本当に、まあ、元気は元気ですよ、一応は。どうです。どうですって何なの。何にも考えてきない。いやいや、緊張してるんです。やっぱその言ったら大先輩と、はい、やっぱ久しぶりに会うときってなんかこう、大先輩でもないでしょ、だってそんな。いやいや、大先輩、大先輩は、まあそういう自覚はないから分かんないですけど。いや、でもそういうね、先輩だったらやっぱりこう、あー、すいません、なんか恐縮ねってなるじゃないですか。恐縮しなくていいんですよ、だってカメラ回ってるし。いや、カメラね、回すならお前金払えよみたいなのもあるじゃない、まあ、それは言ったけど、それは言ったけど、金払えだ。今、その金の方でちょっとお金の分だけは話しますよ。2000バーツ今回もらうから。いや、2000ドンね。2000ドンね、うん、2000ドンもいくら。10円っす。安い、終わり。どうもありがとうございました。いやいや、10円だったらもう終わりだろ、これで。もう1分2分だろ、こんなもん。いやいや、ダイヤル Q2 だったもん。いやいや、1分2分喋ってくれてた。10円で10円で結構安いっす。ちょっとなんか安いですか、私。全然、僕もね、久々に会うんで、はい、ちょっと、まあお土産。いや、そんな気ぃつかなくていい。いらないよ、まあ、大丈夫。いい、気ぃつかなくていいから。そうか、しまいしまい。じゃあやめときますけども。いやいや、くれねえのか、ほんとに。そういう、ほんとくれないシステムだと思わなかった。いや、ほんとね、まあほんとちょっと。でも行ってもほら、ベトナムって行ったことないですから、お土産っていうか、そういうのすごい気になるんですよ。ベトナムでは、はい、なんか、わりかし人気というか、なんか、なんすかね、あの、福岡とかにある、はい、その、ひよこまんじゅうとかあるじゃないですか。ああ、はい、ああいう感じですかね、じゃあポジション的には。ご当地なら電話みたいな。そう神奈川で言ったら鳩サブレ、福島で言ったら鴨の卵みたいな。はい、はい、熊本で行ったら神代湖、神社返し、熊門せんべい、熊門せんべいはまだ熊門まんじゅうですか。
そういうの見たことないです。そうですか、はい、そんなのと一緒ぐらいのこのこちらをちょっと。あ、すごい、新茶おまんじゅうですか。いやいや、そんなのないですよ。こんにちはまんじゅうないですないですか。バインピアって言います。バインピアですね。いや、意外になんかやっぱうちの相方と一緒にそういうのやってるから、そうちょっと発想上手くなってる。別のチャンネルですけど、あのアジア勝手に野戦会議ってチャンネルを、はい、僕は井出くんの相方中川くんと一緒にやってるんですけど、はい、そこでやっぱりね、井出くんから対応を教わったりして。井出くんは僕でした。あ、中川くんから、あ、違う、中島くんからね。いやいや、中川くん、合ってました、合ってました。中川くんから聞いてるから、はい、いつもなんですか。そう野球行こうぜ僕も行きたいですって。なんで連れてってくれないですか。タラちゃんがまあ、その話は言っといて、菓子パンみたいな、ケーキみたいな、はい、ちょっとこれをね、食べていただきたいな。あ、ぜひぜひ、ありがとうございます。今食べるんですか、はい、カメラ映ってるのね。だからだろう。だからか。だからだろう。あ、そっか。誰の今真似したんですか。だからだろう。いや、俺です。俺の俺です。イデの真似したもん。あ、あ、月経みたいじゃない、なんかこれね、日本の昔でありますよね。月平ね。月平みたいなのじゃん。月経ってその女の子。あ、間違えちゃった。月平ね。本当に間違えました。ガチです今ね。この月みたいなやつ。いや、月はゲゲゲの月しか来ないですよ、ね、じゃあちょっとはい、ここにかぶりついてるの。かぶりついていいです。全然いただきます、ね、いや、これ結構え、何これ。あ、あ、え、嘘でしょ。おお、ちょっと待って、これさ、はい、あの、いや、なんだろうな、ドリアンとかします。いや、ご名答でございます。ここに、あの、うっすらとね、これ見えますかね、うっすらとこのドリアンの絵があるんですけど、いや、ドリアンが入った、まあ、まんじゅうというか、まあ、ケーキ。ちなみにソックちゃん、スケガワさんの味がする。スケガワさん、いやドリアン、スケガワさんじゃないのよ。俺スケガワさんは好きなんだけど、はい、ドリアン自体は結構苦手なんですよ。あ、苦手なんですか。あのね、え、ちょっと泣いてます。大の大人が泣いてます。本当に涙出てきちゃった。これ本当に涙出てきちゃって。え、本当に苦手なんですか。生のドリアンの新鮮なやつは大丈夫なんですけど、はい、このドリアン加工したやつとかって結構苦手なんですよ。マジで。あ、そうなんですか。すっごい、もう本当美味しいってやりたかったんですけど、これガチで泣いちゃった。ガチで泣いちゃった。泣いちゃった。泣いちゃった。40歳のおじさん。カメラの前で泣いちゃった。え、マジですか。いや、でも俺、なんかタイってドリアンやっぱいっぱい売ってるじゃないですか。しかも今、これ撮ってるのが、まあ、5月後半ですけど。6月。どんな嘘つこうとしてるんですか。今ちょうど時期で、この前田舎の方、カオラクとこ行ってきたんですけど、はい、そこで食べたドリアンは、生ドリアンは、あ、美味しいな、でもまあちょっと、まあ、匂いがあれだけど、美味しいなって感じだけど、はい、まあ、これも別まずいとかじゃないですよ。その、ちゃんとフルーティーな味がするんですけど、匂いが本当再現されてるから。だから入ってますもん。だよね、はい、だからこの、その僕の苦手な部分が凝縮されてるから。ギュッとしてます。ギュッと凝縮されて、ね、あ、いい香りじゃなくて、鼻腔をつんざくよ。鼻腔をつんざいたんですよ。つんざいちゃったんだよね。これ悪いもんじゃないよ、美味しいしね。けど俺苦手だから。いや、すみません、なんか俺そのね、タイにこんだけ今言ったら7年ぐらい住んでるじゃないですか、はい、だからその好きかなと思ったんですよ。タイもそう。そんな好んで食わないの唯一。あれ、マンゴーは好きだよ、はい、とかスイカは、はい、ドリアンはもうそんな食わないのよ。そうなんですか。そう、だからちょっとね、これはスタッフがこの後美味しく食べる。スタッフいないんですよ、ここに。スタッフいっぱいいるんでね、実は取り巻きが今、目の前に50人ぐらい誰もいないんで、ちょっと、すみません、もう一個あるやん。はい、いいって。もう一個ドリアンあるやん。ドリアンあるやん、もうないやん。いやいや、あるやん。そうだったんですね、すみません。いや、でもなんか喜んでいただけたようで、僕も嬉しいです。これ嬉し涙じゃないからね。え、違うんすか。泣いてたのは、井出ちゃんありがとう、ドリアン好きなんだよって泣いてたわけじゃなくて、はい、鼻腔をつんざいたから泣いたわけですね。でもこれを機に、じゃあドリアンもちょっと食べれるよね、なっていただけたらなっていう意味も込めて。ドリアンはせっかくいただいたんで、ちょっと、すごいすごいすごい。はい、ということで、まさかでした。多分僕後で怒られますけども、僕はこれからもあっぱれさんに
こちらのバインピアをお土産に、持っていきたいと思います。それではありがとうございました。本当二人で申し訳ない。終わりよければ荒川よしよし。Chào tạm biệt trong kia.